皆さんこんにちは、モレノです。本日はサムカーのレビューをやっていきます。女子ワイの3人目ですね。そしてちょっとハンセンどっちから先に出すかまだ決めてないんですけど、5人目になりますね。あとはメッシ残るのみになりました。現在価格が130万コインになります。少し、まあ、初日より上がりましたね。サムカー168センチハイハイワークレートのスキル4逆足後の選手になります。加速タイプ控えめです。でハンターつけていきます。もう能力が、まあスミスもなかなかぶっ飛んでますけど、このサムカーも隠れてめちゃくちゃ強い能力してますよね。なんといってもポジショニング98、フィニッシング98で、かつドリブルスタッツも5つのスタッツが95超えで、フィジカルも96ありますので、本当に完璧な能力と言っても過言ではないのかなと思います。で今回ハンターつけていきます。理由としてはスピードを単純に99に持っていくためにハンターにしました。でそれこそエンジンつけてバランス8上げるのもありだなと思います。これはね、実際使ってみてちょっとどっちが合ってるかっていうのをお伝えできればなと思います。スミスの場合は冷静さが足りなかったんですけど、このカーは本当に足りない能力マジで一個もないですね。でプレイスタイルが、まあ、カーの場合若干、まあ、弱いというよりはもったいないなっていうのが一つ、パワーヘッダーになってます。正直168センチの選手にパワーヘッダーがあってどうするんだって感じではあります。で高精度、迅速、これがあるのは大きいですね。迅速プラス瞬速、曲芸師、エアリアルを持っております。まああとテクニカル、トラッパー、ここら辺があればなお良かったんでしょうけど、まあ十分でしょう。で今回使っていくチームこちらです。ケミストリーはね、正直めちゃくちゃ悪いので、もう本当にアイコンで今ご利用してますけど、あとはチェルシーだと、まあジェームスの妹とか、まあ、チェルシーならまだケミストリーつながりますかね。それこそスミスは結構厳しいので、ローレンスとかいますもんね。このカードとか、あとジェームス、あとブライトが Y できますよね。あとカービィか、カービィのエボリューション、彼女のエボリューション結構強いですね、という感じです。でどこで使っていくか、今回ストライカー、そしてトップ下で使っていきます。ここの2ポジション、まあ、スミス同様真ん中でシュートを打てる位置で使ってなんぼの選手だと思っておりますので、よろしくお願いいたします。では始めていきます。この選手がサムカーです。ドリブルに関してすごくいいです。すごくいいです。本当に何でしょう、安定感があるなととてつもなく思いました。決してキュンキュンなドリブラーではないんですけど、本当に安定感の塊で、まあ、かつ168センチということもあって、全く何でしょう、不満がないドリブルをするなという感じでした。で、まあ、多分皆さんスミスとの比較が一番気になってるんじゃないかなと個人的には思いますので、お伝えすると、スミスの方がドリブルはキュンキュンです。スミスはもう何でしょう、キュンキュンって感じなんですけど、サムカーはもっと安定してるなっていう感じで、まあ多少加速タイプとかの違いがあって、まあ、あとスミスの場合はテクニカルと瞬速プラスなので、そこの違いっていうのは確実に感じました。でこのカード、まあ、今日使っていて本当に強いです。強い、まあ、スミスをあれだけ絶賛して、まあ、このカード正直どうなのかっていうところで、スミスと2人で使っていたんですが、スミスはまた違った良さで強い。このカードも強い。本当にいいカードですね。で、まあ何がいいかっていうと、やっぱり安定感ですよね。冷静さ97あるおかげで、本当にゴール前に入った時に、この選手ってハンターをつけていることによって、シュートパワーが95以外、欲しいスタッツが全て90後半持ってるんですよ。でそうなってくると全然シュートは外さないですし、でかつ、まあ、スピード感もありますし、まあ、エウゼビオみたいな
カードの1枚でしたね。ここのフィジカルの強さですね。まあ、ここ結局最終的にはファウルにはなりましたけど、その強さっていうのを本当に感じられる選手の一人なのかなと思ってます。で、唯一言うのであれば動き方ですね。この選手ワークレートがハイハイなので、比較的裏抜けというよりはどっちかというと、何でしょう、ポストプレイヤー的な動きをするんですよ。これハリー・ケインとかでも同じことが見れるんですけど、ちょっと低めの位置でボールを受け取るんですけど、このシュート能力ですよね。少しドリブルすればもう全然持っていけるシュート能力を持っているので、そこもすごく良かったです。でここまあゾーラから中入っていって、これのアクロバティック、これ曲芸師が出ましたね。まあ、ここはたまたまな部分があると思うんですけど、本当に何でもできるなと思いました。でここまあゾーラから入れてパワーヘッダーですね。まあ、このね、正直プレスタイルいらないですけど、まああって意外とまあヘディングも競り勝てる選手だなと思いました。で最後ここから一人でドリブルで持っていって自分で振り抜きましたね。素晴らしいですね。では最後サムカーまとめていきます。現在132万コインになります。彼女も素晴らしいですね。本当にいいカードですね。今作、まあ、これでメッシ以外の5人を使ったことにはなるんですが、女子の愛の方が楽しんでます。本当にサムカーとソフィア・スミスは驚きをもたらしてくれて、この2人がこの値段で買えるんだっていう驚きをとてつもなく感じています。でやっぱりスミスとサムカーは2人並べて2ストライカーやらせるのでめちゃくちゃ強いです。で本当に150万以下でエムバペの代わりになる選手って今までであればいなかった状態ですが、このサムカーも代わりになります。で似たタイプとしてはエウゼビオですね。エウゼビオの方がワークレートがハイミディな分、エウゼビオってなんで強いんだろうなってすごい考えた時に、ボールの受ける位置がめちゃくちゃいいんですよ。エウゼビオってライン間で受けるんですよ。これ、まあ、エウゼビオの話、サムカーは関係ないんですけど、それに比べてサムカーはどっちかって言ってハイハイのワークレートでもう少し低い位置でボールを受ける傾向にあるので、そういったまあ何でしょう、 AI 的な部分だとエウゼビオの方が上になるのかなとは思いました。ただそれ以外の部分であればシュート能力であったり、まあ、スピード感っていうところにおいては僕は全然エウゼビオに見劣りしないカードだなと思いました。で、スミスとの比較をすると、スミスが爆発力のスミスであれば安定感のサムカーって感じですね。スミスの方がこのカードがやっぱぶっ壊れてるんで、スピード的にめちゃくちゃ速いなって感じるんですよ。まあ、フィニッシャーをつけてもエンジンをつけても何をつけてもそうなんですけど、アジリティ99のドリブル99の90代後半のペースにクイックステップテクニカルって本当に止められないような速さを持ってるんですね、スミスは。で、サムカーはどっちかっていうと止められる分かっているんだけど安定感で押し切られる、シンプルに強いみたいなカードなのかなと思いました。で、プレイスタイルに関してはラピッド、迅速はすごく有効的です。で、まあパワーヘッダーが正直そこまでいらないなっていうところで、あとはファーストタッチがあればなお良しだったかなっていうぐらいで、まあ本当に130万でこのカードが手に入るのはこのゲームでもトップクラスの選手になるのかなと思いました。で、スミスとサムカーどっちが好きですかっていう話をすると、僕はスミスですね。このカードはちょっともう、違う。もう次元が違う。さっきインスタフォローしましたもん。本当にすごい。スピード感とか、まあ俊足とテクニカルの掛け合わせに、このスタッツで、かつ彼女の強さってリデントレスを持ってるんですよ。容赦なしを持っているんで120分間走り回れるんですよ。サムカーはその点もちろんスタミナ値が高いので全然走れる、90分であれば余裕ですけど、やっぱり延長ってなってくると容赦なしを持っている選手とかと比べちゃうとそこまででもないかな、サブは必要だなと思う選手ですね。まあそれも含めて、スミスは本当に別次元のカードになってるかなと思いました。今週5人使いましたけど、一番好きだったカードはスミスですし、もしかしたらもう単純に一番誰が僕が使って強いかなって思った時にスミスかもしれないです。それぐらいこのカードはすごかったです。
で、ハンセンも後で上げますが、700万ですから、まあ、ちょっと比較対象にはならないのかなと思います。どっちかっていうと、カー、スミス、どっちかを考えてる人がいると思っていて、本当に両方とも素晴らしいカードです。まあ、あとはどういった選手を好むかっていうところにおいて、まあ、彼女たち、まあ、2人とも女性なので、比較的身長が小さいというところにおいて、まあ、気になる点は多少はあるとは思うんですけど、それを凌駕する強さ、速さ、シュート能力、すべてを持っているなと思いましたという感じで終えていきます。まあそれこそエウゼビオと2人並べるっていうのもめちゃくちゃありだと思いますね。エウゼビオも似たカードですね。非常に似たカードで、まあ、彼の方がね、彼はこのカードはね、やっぱり、ね、AI がもうすごい、動き方、ポジションの取り方がすごい。それはちょっとね、なかなか真似できない部分はあるんですけど、まあ、単純な操作感で言うと、スミス・カーはエウゼビオすら上回ってるような気もしてます。という感じで終えていきます。本当に素晴らしいです。2人とも素晴らしい。ぜひ使っていただきたいので、使ってみてください。まあ、レンタルでもね、ぜひ幸運に当てた方は使い倒してみてください。という感じで、今日終えていきます。質問コメントあればいつでもお待ちしております。ではまた。